新規の数チェックやっていきましょう。はい、どうもです。こんばんは。本日はですね、インテルセレクションガチャで来てる石崎、そしてザネッティ、ズラタモビッチのこの3キャラ見ていきたいと思います。で、まあ今日今2月23日に収録してるんですけど、まあネクドリのガチャとかも来てましたね。ネクドリガチャ来てるんで、これはまた後でやっていきたいと思います。今回見ていくのはこのセレクションガチャのインテル。で、あとは選手調整で、ヘルナンデスとか葵くん、で、あとは石崎ですね。まあこの辺も調整来てたんで、まあ調整の数チェックっていう形ではやらないんですけど、まあ合間合間で見ていこうかなというふうに思います。調整選手に関しては絆がかなりブーストしてたんで、まあこれ持ってる方はお得かなというふうには思います。それではやっていきましょう。石崎くん見ていきます。即属性のディフェンダーですね。メイン技が不屈のガッツタックルの S548 力ということで、一番強いタックル技来てますね。そして新顔面ブロックの S524 威力、ジャンピングフロントパスカットの S530 威力がついてます。ブロックパスカット最大技じゃないんですけど、まあパスカットに関してはそんなに威力変わらないというところなので、まあこのままでもいいのかなというふうに思います。特技はチームリンククラブの A で、試合に出場しているクラブ選手が多いほどパラメータがアップする、最大 10% ですね。で、2人までということで、まあクラブ選手2人石崎とは別に入れてあげれば 10% 乗りますよという感じになってます。チムスキは即属性の全パラ 28% ですね。で、封印無効化1つまで、読み勝ちマスター、マッチアップで読み勝つとパラメータプラス 10%、リカバー 50% ですね。で、サイドマスター 10% というところになってます。4突で見ていきましょう。フィジカル 10%、 チムスキ84、バフ75で見ていきます。スタミナ1321ですね。シュート以外4突で見ていきましょう。はい、数値としてはこのような形になっております。技威力合算したところから見ていきますと、リンクは乗る前提で見ていきますね。ドリブルが45万5000で、パスが46万8000で、タックル56万、パスカット53万1000ですね。で、この場合は読み負けてるという状況なので、読み負けた時点で、まあ、ドリパスはかなり厳しいでしょうね。で、タックルとかは56万、読み負けても出るということで、まあ、これ伊沢くんのタックル値と同じぐらいという感じでもあるので、まあオフェンスがちょっと弱いとか、まあそういうキャラクターであれば、まあ取っちゃう可能性はあるんですけど、まあ最近のキャラだとちょっと厳しいかなといったところですね。まあ読み負けて60万超えしてれば、まあ、ご了承で取れるということもちょこちょこ起きてくるかなという数値になってます。続いてリンク、そして読み勝ちまたはサイドでも読み負けたという状況ですね。そうするとタックルが592000で、パスカットが559000で、ブロックが55万というところになってます。まずはリンク乗ってて、そして読み勝ちましたと。で、サイドにいなかったですっていうところで見ていくと、読み勝ちの補正ありで見ていきますと、タックルが70万で、パスカット66万5000ということなんで、まあ読み勝ったらしっかり取れるのかなという数値になってます。まあ特にタックル側に関しては70万超えしてるので、読み勝って、よっぽどご利用されることはないかなと思います。パスカット66万なので、まあ、これも読み負けた上でパス値66万とか出てくるキャラクターっていないと思うんで、まあ、これも読み勝ったら取れるかなと思うんですけど、まあ、仮に技属性とかで強いワンツーとか、まあ、そのサンターナとか、まあ、そういうところなんですけど、まあ、そういうキャラクターだった場合は属性有利分とかで、まあ、少し逆転する可能性は、まあ、あるぐらいかなというところになってます。まあ、大体今強いキャラクターとかで読み負けて出してくる数値って、ドリパス60、まあ、3万とか4万とか、まあ、このぐらいが出てくると、まあ、だいぶ強いという感じかなと思います。読み勝った時の補正を入れた数値っていうのが65万ぐらい超えてれば、まあ、読み勝って取れると、まあ、大体取れますよという感じかと思います。で、リンク乗ってサイドにいて読み負けたっていう状態でもタックル59万まで出てるんで、こうすると伊沢くんとかまで超えてきますから、タックル値非常に優秀かなというところですね。そして最後ですけど、リンク、読み勝ち、サイド、まあ、全部乗ってるという状況で、タックルが62万で、パスカットが58万8000で、ブロック579000になってます。読み勝ちの補正ありで見ていくと、これ73万なんで、まあ、これよっぽど大丈夫ですね。で、パスカットも69万9000ということで、これもよっぽど大丈夫かなと思います。なんで読み勝ったらしっかり取れるというキャラクターになってます。ブロックに関しては、まあ、大体ペナルティエリアとかでブロックすると65万という感じなので、まあ、これはちょっと厳しめかなと思いますね。まあ、今のフェスキャラとか、60万後半ぐらいっていうところが、シュート値大体なので、まあ、この辺は取れなそうだなと思われます。他石崎くんと比較してみましょう。まずタックルから見ていくんですけども、今回の石崎くん62万2000ということで、タックル値一番高くなってますね。
リンクのみというところで読み負けたとしても56万1千というところです。で、調整が来た石崎くんですね、こちら絆 7.5% でガード 5% という、まあ、驚異的な絆になってるんですけども、フィールド性能的にはそんなでもないって感じですね、まあ、ただ2番目に強い石崎にはなってます。読み勝ちとサイドマスター両方乗って54万5千というタックル値ですね。まあ一応ですね、読み勝ちの補正ありっていうところで見ていくと、読み勝ち、そしてサイドマスターってのが乗ってくると64万4千なので、まあ一応、調整来た石崎くんでもですね、読み勝てば、取れそうなところまでは来てますよという感じです。ブロック見ていきましょう。ブロックに関しては、リンク 40%、カジバの底力 10% のジュニアユースですね。こちらが59万という数値になってます。まあ、今回の石崎くん、サイドにいない時ですね。で、55万1千という数値なので、ブロックに関しては、上にいる、GY の石崎くんの方が強そうですね。パスカットですけども、リンク、読み勝ち、サイド全部乗って58万8千で一番強くなってます。調整期待石崎くんが52万3千。で、ジュニアユースは51万ですね。カジバ全部乗って51万という数値になってます。なので、調整期待石崎くんに関しても、2番目の石崎というところで調整されてますね。まあ、こちらも読み勝ち補正ありっていうところで見ていくと、調整来た石崎くん62万という数値なので、まあ、基本的に読み勝ったら取れそうなところまでは来てます。まあ、ただ、シェスターであったりとか、まあ、シェスターに対しては属性有利も乗るんで大丈夫かと思うんですけど、まあ、シェスターであったりとか、まあ、強い、パス値を持ってるキャラクター、62万とかは超えてくるところもいるので、まあ、そういったところにはゴリっていかれる可能性はあるぐらいの数値かなと思います。直近のディフェンダーですね。まあ、ジェンティーレとかも含めて少し見ていきましょう。タックルで見ていくと、ラドゥンガとか64万ですね。まあ、これ今一番タックル値高いところかなというところです。で、ジェンティーレ63万。で、石崎くん全部乗って62万2千なんで、まあ、タックルに関しては非常に優秀かなというような数値になってます。まあ、トラムとかが61万ですね。石崎くんブロックはそんなにできないので、まあ、飛ばしで、パスカットを見ていきますと、パスカットジェンティーレ63万7千。で、ロブソンが58万。で、カルツ58万9千。で、石崎くん58万8千という数値になってます。なので、決してこう、ドリコレとかと並べてってもですね、そんなに数値低くないですよという選手にはなってます。続きまして、ザネッティですね。こちら見ていきましょう。力属性の OMF、DMF の選手になってます。メイン技、ザネッティフィードの S539 威力、巧妙なスライディングの S521 威力、鮮やかなパスカットの S521 威力、鮮やかな連続ステップの S521 威力がついてます。まあ、パス、ドリパス、タックルパスカット、まあ、一通り最大技という感じなので、まあ、取ったら、まあ、技は全部ついてますよというところですね。特技はバイタルエリアマスターの S、自陣敵陣のバイタル入れないでパラメータプラス 40% ですね。チムスキ、超団結、力クラブ&5人以上の 25% というところなんで、まあ、チムスキはあれなんですけども、絆ですね。クラブ選手が3人以上いると全員のパラメータプラス 7.5% ということで、また 7.5% 出ております。しかも乗せやすいという感じなので、まあ、非常に絆いいですね。で、必殺技封印、マッチアップ相手の必殺技を1つ封印と。まあ、これ確実に封印するので、まあ、相手によっては使えそうですね。で、自動パスカット強化、自動パスカット時 50% の確率で必殺技が発動するというものになってます。4突で見ていきましょう。オフェンス 10%、チムスキ84、バフ75で見ていきます。スタミナ1243ですね。ブロックが4突で見ていきましょう。はい、数値としてはこのような形になっております。技威力合算したところから見ていきますと、何も乗らない場合ですね。バイタル以外というところだった場合に、ドリブル46万、で、パス47万、で、タックル42万、パスカット42万と、読み勝ちの補正ありで見ていきますと、ドリブル55万。で、パスが56万7千。で、タックルが50万。で、パスカット50万というところですね。まあ、ドリコレ系の選手とかだと、まあ、今読み負けても60万ぐらい出してくるというところがあるので、そういったキャラクターと対峙しちゃうと、読み勝っても抜けないという感じですね。なんで、例えばジェンティーレとかが相手だった場合に、まあ、せっかく封印して、読み勝つんですけど、バイタルにいないと厳しいという感じかなと思います。守備はかなりきついですね。50万ちょっとという感じなので、まあ、この辺は、大抵どんなキャラでも抜いてくるというところかと思います。ただバイタルで 40% 上がりますからね。バイタル 40% 乗ってきた場合にドリブル56万7000。
で、パスが58万。で、タックル51万9千、パスカット51万9千になってます。まあ、パス値に関しては、フェスの翼くん、力属性のフェスの翼くんとかと同じぐらいの、数値なので、まあ、この辺は別に悪くないかなというとこです。まあ、それと同じぐらいのドリブル値というとこですね。読み勝ちの補正ありで見ていくと、ドリブル67万6千。で、パスが69万6千。まあ、相手がドリコレとか、まあ、そういう強いディフェンダーだったとしても読み勝ったら十分抜けるという数値になってます。まあ、一番強いところで、まあ、例えばラドゥンガのブロックとか、まあ、ジェンティーレのブロックとかっていうのも67万ぐらいなので、まあ、一応読み勝てば抜けるのかなというところにはなってます。まあ、相手がジェンティーレだと、属性有利まで相手に乗ってくるんで、まあ、ブロックされると、ドリブルだともしかしたら超えれないかもしれないというところはあるかもしれないですね。で、タックルが61万8000、で、パスカット61万9000というところなんですけど、シェスターとかであれば62万は超えてくるんですよね。で、ヒューガ君とかって、ドリブル62、3万ぐらい出してくるんで、まあ、そういったキャラクターだと、抜かれちゃうかなといった数値にはなっております。まあ、一応ザネッティの前のザネッティですね。まあ、こちらと比較して見ていくと、まあ、数値的にはまあ非常に上がってますね。まあ、前のザネッティ中央エリアで41万。で、今回はバイタルにいれば56万7千という数値になってます。パス値も同様に、今回の、ザネッティの方が全然高いですね。で、ディフェンスも今回のザネッティの方が強いという感じです。参考までに OMF とか、まあ、その辺の DMF とかと比較してみようと思います。葵くんですね。まあ、調整来た葵くんと、松山。で、あとはシェスターですね。パスが強いシェスターと比較してみましょう。ドリブルなんですけど、バイタル 40% いると56万7千で、まあ、その中では一番高くなってます。次に調整来た葵くんですね。こちら53万5千。まあ、クラブキラー乗って53万5千になってます。で、同じようにバイタルで 40% 上がる松山くん。まあ、こちら51万という数値です。シェスター、ドリブルとか低いんですよね。中央バイタルで46万7千という数値になってます。まあ、調整が来た葵くんに関しても、ザネッティちょい下というぐらいの調整にはなってますよというところですね。パス値見ていきましょう。パスに関してはシェスターが高くて62万6千。まあ、このぐらいの数値っていうのが、まあ、かなり今強い部類の数値になってますので、まあ、60万前半ちょっとぐらいというところですね。で、ザネッティは58万7千。松山とかが56万。で、今回調整来た葵くんが55万という数値です。まあ、読み勝ちの補正ありで見ていくと、クラブキラー乗った時の葵くんがドリブル63万でパス65万6千なので、まあ、この辺は読み勝ったら抜ける、方かなというところになってます。まあ、クラブキラーなしだったとしても60万ぐらいは超えてきてるので、まあ、相手がディフェンダーとか、まあ、ドリコレ系のディフェンダーとかだときついんですけど、まあ、そうじゃない場合に関しては全然抜けるかなというような数値にはなってます。タックルパスカットも見ておきましょう。タックル、この中だと松山くん52万9千で一番高いですね。で、ザネッティは51万9千というところです。まあ、葵くんとか、まあ、シェスターとか、まあ、この辺は40万台というところなので、まあ、守備は少し、ご了承される可能性っていうのは出てきてるかなと思われます。まあ、ザネッティですらね、ご了承されるかなといったところになってるので、50万切ってくると、ちょっとフェスキャラとか、相手のフェスキャラとかには厳しいという感じですかね。パスカットですけど、ザネッティ51万9千、松山くん51万9千という数値になってます。まあ、ザネッティは絆的には 7.5% のキャラなんですけど、まあ、絆キャラっていうだけじゃなくて、まあ、フィールドで使ってもバイタルにいればですね、そんなに悪くないのかなといったような印象です。そしたら最後ですね、ズラタモビッチ見ていきましょう。技属性のフォワードの選手になってます。メイン技コークスクリューボレーの S558 威力、まあ、非常に威力高いですね。そしてバーストインパクトショットの S539 威力、アクロバティックファイターボレーの S552 威力ということで、まあ、地上高浮き低浮き、まあ、全部最大技が最初からついてますというところですね。そして特技は渾身の一撃の S スタミナが多いほど必殺技がアップする最大 40% ということで、まあ、技属性のシューターだったんですけど、渾身の一撃ということなんで、まあ、サリナスにちょっと刺さりづらいという感じですね。チムスキー超団結技クラブ&5人以上の 25%、絆クラブ選手が3人以上いると全員のパラメータプラス 7% ということで、こちらも絆付きという感じですね。スタミナ消費量減少マイナス 10%、そしてスタミナキラー 20%、雪積雪耐性という感じですね。
4凸で見ていきましょう。オフェンス 10%、 チーム付き84、バフ75で見ていきます。スタミナが1281ですね。ブロックが4凸で見ていきましょう。はい、数値としてはこのような形になっております。技威力合算したところから見ていきますと、今週の一撃 40% 乗った状態ですね。ドリブルが56万6000で、パスが57万2000、タックル50万、パスカット49万8000ということで、まあ初段の数値に関しては、まあ決して悪くないという感じですかね。読み勝ちの補正ありで見ていくと、ドリブル64万、パスが65万、でタックルが57万、パスカット56万ということで、まあ守備に関しては、やはり60万超えのあのフェスケラとかシェスターとか、まあそういうところには、ご了承されちゃうので、まあ守備はしない方が、まあ今週も削れちゃうんでしない方がいいのかなというところと、まあドリパスに関しては64万65万という数値が出てますから、まあ初段に関しては読み勝ったら抜けそうなところまでは来てるかなと思います。でシュートなんですけど、高浮き、まあ、低浮きどっちも得意というキャラクターになってまして、まあ、高浮きで打つ一番強くて68万8000という感じです。まあ、今フェス系のキャラクターって69万とか70万とか、まあ、この辺が多いので、渾身初段に限ってはですね、まあ、そういったフェスと同じぐらいの数値を出せるという感じかなと思います。まあ、ただあのミューラーとかシマズっていうのも、70万ぐらいの数値出してくるので、あのその辺は超えれてないというところと、まあ、今回技属性ということなんで、まあ、サリナスに刺さるんですけど、サリナスって渾身相手だった場合は80万ぐらいまでいっちゃうので、サリナスも抜けないという感じになってます。あとはミューラーとかで言うと、低浮きで打たれたとしてもですね、あの69万9000とか、まあ、70万ぐらい出してくるので、まあ、結局ミューラーも抜けなそうという感じですかね。まあ、なんで最新キーパー3キャラに関しては抜けないんですけど、まあ、他キャラですね、若林だったり森崎だったりっていうところは抜ける数値になってるかなと思いますんで、まあ、その辺に対してはいいのかなと思います。一応前のズラタモビッチというところと比較していくと、まあ、今回の、ズラタモビッチ渾身初段で56万6千で、前は40万ということなんで、まあ、大きく変わってますね。で、シュート値とかに関しても、今回の558全員に移植した前提ですけど、48万7000から68万8000なので、まあ、非常に上がっております。パスとか守備も、同様ですね。前からはかなり上昇しているので、まあ、一番強いズラタモビッチになってます。すいません、ちょっと戻るんですけど、まあ、例えば渾身が半分に削れた場合というところを見ておきましょう。まあ、シュート1回打つとね、かなり、持ってかれますので、そういうところで見ていくと、渾身が 20% だった場合というところで見ていくと、まあ、高浮き59万で低浮き58万なので、まあ、ここまで来ちゃうとですね、森崎が抜けるかどうかといったレベルですかね。森崎フォワード相手に全力使わなかった場合に、あの60万ぐらいという感じなので、渾身半分ぐらいまで削れると、まあ、そんな感じということです。まあ、なんでミューラとか島津とか、まあ、その辺はよっぽど厳しくなりますよという感じですね。でドリパスに関しても50万を切ってきてるので、まあ、ディフェンダーとかに対して読み勝っても抜けなくなってくるのかなというところですね。読み勝ちの補正ありを入れても、ドリパスが60万を切るので、ドリコレ系のディフェンダーとかだと60万出されちゃいますから、まあ、この辺が厳しくなってくるという感じです。まあどうしても渾身の上がり幅がでかいので、まあその辺の下がり幅っていうか、まあそういうところはあるのかなと思います。シュートとキーパーのランキング見ていきましょう。渾身に対してですね、サリナスは81万6000出してくるので、まあ属性有利を含めてもですね、あの80万って絶対超えれないですから、あのサリナスが抜けないんですよね。で、ミューラーとか高浮きに対して71万出してきて、で、島津も71万を出してくるというところです。で、日野くんとかが69万5千、ヒューガが69万。で、今回のズラタモビッチが68万8千なので、まあ、高浮きシューターの中で言えばですね、まあ、結構上の方には来てますよという感じです。まあ、ただ、主要どころのキーパーは抜けないという感じですかね。で、まあ、低浮きが強いとされているナポとかが78万とか、まあ、そういう感じなので、あの、ぶっ飛んでるところで言えば、あの、そのぐらいまで欲しいというところですかね。70万後半ぐらいまで欲しいかなと思います。まあ、フェス系だと60万後半から70万ぐらい。で、まあ、シューターに特化してるとかっていう話だと、70万後半から、まあ、例えば、翼のシンクロのハイスピが80万ぐらいという感じです。まあ、ただ、あの、他キーパーですね。あの、森崎であったりとか若林っていうのは、まあ、今66万ぐらいと、まあ、最大値でも66万ぐらいっていう感じなので、あの60万後半出てればですね、その前のキーパーってところは抜けてくるよという感じです。で今回調整来たヘルナンデスに関しては、まあ、ほんのちょっとだけしか上がってないんですけど、あの66万という数値までクラブキラー乗ったら出るという感じです。
まあ、パンチの値が300ぐらいしか上がってなかったんでね、まあ、ここに関してはそこまで大きく強化されてないというような印象です。まあ、ただすみません、絆 7% になってますね。まあ、なんで絆キャラとしては十分使えるというところです。はい、というところで、まあ、今回インテルガチャ見ていきました。いかがでしたでしょうか。まあ、絆がすごいやはり、まあ、一気に強化されたというか 7% と 7.5% キャラがガンと増えたという感じの印象だったので、まあ、少しこうデッキの絆配分みたいなところが、ね、調整できた方が何人かいたのかなと思います。まあ、あとはズラタモビッチもザネッティもですね、絆持ってるんですけど、ズラタモビッチに関しては雪積雪耐性とかもついてるんですけど、シューターの数値としてはフェス、まあ、初段に関してはフェスぐらいということなんで、まあ、決してそこまで数値が極端に低いものにもなってないという感じですかね。まあ、ただやはりシューターとかっていう話だと、まあ、フェスとかの方がいいのかなというところがあるので、まあ、なかなかそういうところには食い込みづらいのかなと。いつもご視聴ありがとうございます。少しでも役に立ちましたらぜひ高評価よろしくお願いいたします。それではまた。